にちは、エンタークラフトのタイラと。こんにちは、エンタークラフトの松林です。今日は CG で映像を作る上でのどれぐらいお金かかってんのっていうお話をしようかなと思います、うん、予算ね。この予算なんですけれども、うん、例えばキャラクターを作りますよね。主人公とかサブとか、その時にこのモデルっていくらかかってんだろうって意識したことってあります？そうだね、俺は立場的に意識せざるを得ないからしてはいるね。例えばゲームのオープニングで言えば、最初にキャラクターを作るんですけど、だいたいどれぐらいでしょうね、1体作るのに。プロジェクトによって完全にピンキリだから、どうだろう。そう、これってゲームだったり、あとはアニメ、あと遊戯機、まあ、いわゆるパチンコも多いんですけど、それによって変わってくるんですよね。うん、だいぶ変わる、うん、相当変わる。ある程度の額っていうのは平均みたいなところがあって、キャラクターを1体作るのに100万以上、多くて200万ぐらいといった感じじゃないですか、ね、そうね、だいたいそれぐらいかかるとは思いますね。このキャラクターが10体出ますってなった時に、それがまあ膨れ上がって、キャラクターを作るだけで1000万から2000万、うん、間取って1500万はまずかかりますと。これは僕はなかなかの額だと思ってるんですね。僕はつもりを出す立場にいるんですけど、こういうのを出していくとマンションを買うお金と匹敵すると、この CG というのは、うん、じゃあそれぐらいの価値があるものを作れているのかっていうところを最近考えますね。ただこれ現場ではあまりそういうお金のいくらかかってるとかって知らないと思うんですよね。うん、知らない人の方が多いと思う。なぜ知らない人が多いんでしょう？理由としては予算が全部分かっちゃうとクオリティをセーブしちゃう傾向にあるからじゃないかな。まあ、新人さんとか中堅さんは予算とか気にしないで、できれば毎回いいものあげるっていう気持ちでやった方がいいと思う、うん、確かにそうですね。僕も一時はみんながちゃんと予算してた方がいいかなって思ってたんですけど、うん、じゃあその予算に見合った仕事ができてるのかっていうところで考えた時に、どうしてもやっぱり新人とかは計算上はそれ以下になってしまうんですね。簡単に言うと赤字なんですね。なのでそれをあまり意識させないようにするというか、そういう点も含めて新人教育っていうのは行われていくのかなと思っております。新人は教育するお金も入ってるから、まあ、そういう意味では赤字といえば赤字かもしれないね。投資に近いからね、うん、新人さんとかは。うん、そうなんですよね。じゃあこの、まあ、モデルを作るのに100万から200万かかるとか、うん、じゃあこれって何をもとにお金って決められてるのかっていうところも軸がちゃんとありまして、うん、こうやってどうでしょう、平さんの方では把握してます？業界基準だよね、大事なのは。人月単価って言っていいのかな。そうです、そうです。そう、人月単価ってこれまあ説明する？説明しましょう。人月単価っていうのは、会社によって決まってるんだけど、1人当たり、1ヶ月いくらで動かすかって話だよね。そうです。これは CG に限らず全ての会社において人件費ですね、1ヶ月に、いくらかかりますよっていう、うん、その時にベテランであろうが新人であろうが、うん、ここは変わらないんですよね。さっきのモデルで言えば、まあ、基本的には1人で作るわけですけど、じゃあこの CG 業界の人月単価の相場の話なんですけど、基本的には安くて60万から多くてだいたい80万ぐらいですね。だいたいそのぐらいだと思います。そうで、高いところだと100万とか、調子いいところだとね。なのでキャラクターを作るのに2ヶ月かかります、うん、ってなった場合、その会社の人月によってキャラクターの値段っていうのは変わってくる。まずはそれが第一前提ですね。で、例えば人月が1ヶ月70万っていうところで、キャラクターを作るのに2ヶ月かかるってなったら、倍の140万っていう計算の仕方ですよね。なのでまず、まあ、ビジネスの基準というか、そういうところでお金っていうのを発生してるっていうことですね。で、これがじゃあカット制作、まあこれをここから映像にして作っていくってなった場合、例えば1分半の映像を作りますと、うん、でその中の内容が50カットありますってなった場合の計算の仕方なんですけど、だいたい平均で1カットにかけれる時間っていうのが3日から多くて5日ぐらい。うん、うん、そうだね。で、仮にじゃあ3日だとしたら、それが50カットあるので、150日かかると。で、さっき言った人月単価の話になるんですけど、人日っていう言い方もしてて、うんうんうん、人月ってのは1ヶ月に、まあ、土日とか抜いて、平均20日っていう風に計算するんですよね。で、そうなった時にじゃあ1日いくらっていう計算なんですけど、うん、70万だとしたら1日3万5千円なので、
じゃあ1カット作るのに、いくらかかるかなんですけど、さっき言った人件費で言うと1日3万5千円。1カット作るのに3日かかる。なので、3万5千かける3で、10万5千円。これが1カットに、かかる予算。ということですね。で、全部で50カットあるとしたら、さらにこれを50かける。そうすると、525万。というのがカット制作でかかる金額ということになりますね。で、先ほどのモデル、例えば10体としたら1500万と合わせると、ざっくり2000万ぐらいですかね。あとは、ここに管理費も載ったりするので、最終的には消費税とかもかかるんですね、この時点で。なので、だいたい3000万近くになる。なると思いますね、少なからず。こういう風な予算で映像は作られてるということですね。この予算に関してなんですけど、まあ、当然出す側の予算っていうのも決まってると。じゃあ、どこがお金の払いがいいかっていうことになるかなと思います。体感的にどうでしょう？普段仕事してて、わかります？そういうのって。そのどこかって、言っていいのかな？はい、とりあえず言ってみましょう。まあ、遊戯機系はいいと思いますよ。遊戯機系がやっぱりダントツで、そうですね、お金の払いとしては、まあ、その何がいいかっていうと、プロジェクトが始まる前にこういう計算を行うんですけども、これぐらいかかりますと、そのクライアントに行った時にほとんどの場合はもう少し安くできないですかって話に、まあ、なるんですね。でその時にやっぱり体力のあるというか、お金のあるクライアントほどいいねで通るというか、そういう意味ではやっぱり遊戯機が一番多いですね。で、次が何でしょう、おそらくゲームじゃないかなと思うんですけど、いや、配信系の動画サービスだと思う。配信系、なるほど、はい。で、配信系で、あとはどうでしょうね、その次にゲームの仕事とかですか？次はソーシャル系のゲームだね。次にコンシューマー系のゲームだと思う。ソーシャル系って、まあ、いわゆる携帯でのコンシューマーが普通の据え置き機、プレス4だったりスイッチのってことですか？そっちよりもソーシャル系の方が何となく高い感じがすると。若干いいと思う。ただ今だと同じくらいに戻ってきてるかもしれない。それはちょっと意外ですね。あとジャンルで言うと何でしょうね。アニメ。そうですね、やっぱアニメ業界なかなか厳しいっていうのがあって、これはまあ俺らがとやかく言うことではないんだけど、ものすごい技術持った人たちで作ってはいるんだけど、予算は低いよね。残念ながらそうですね、さっき出した予算ではアニメでは全然ハマらなくて、モデル1体でももっともっと低い、半分以下とかにしないとダメかもしれない、ね。でこの時に予算を安くするのではなく、スケジュールを短くするんですよね。効率よく作ってうまくはめていくっていう感じになるだろうね。だからこの予算によって何が変わるかっていうと、スケジュールがきついか普通にできるかで、その中でとりわけアニメはそういう意味で厳しいっていうのはありますよね。ちょっと厳しいと思う。好きじゃないと。そうですね、アニメは本当に好きじゃないと、スケジュールが今の言った半分、3分の1とか、それぐらいになるのかなといった印象です。大まかに言うと、こういうふうにして CG の映像っていうのはこういう予算で作られてると。なので僕的にやっぱり一番思うところっていうのは、モデリングをするにしてもカットを作るにしても、まあ、アニメーション作るだけでも1日で10万円もかかってると。でこのことを、まあ、みんながみんな知る必要はないとは思うんですけど、ただ知ってた方が責任感は出るんじゃないかなと思って。そうだね、具体的な額は知らなくてもいいと思うんだけど、プロの現場に入った時点で作ってるのって作品っていうよりかは商品を作ってるから、責任持ってその額に見合ったもの、それ以上のもので出していきたいなって気持ちは持ってほしいかな。そう、そこが結構大事だと思ってますね。特にさっき言ったモデルでも100万以上かかるわけですよ。現実世界の100万で何ができるかって言ったら車買えるんですよね。売り出し方とかで値段っていうのは変わるんですけど、同じ100万で作るものとして車と同じぐらいの価値のものを提供していくっていう考え方が、大事なんじゃないかなと思っております。じゃあ今回はちょっと難しい話だったんですけど、このお金の話ですね、これから CG を仕事にしたいという人が明日からできることっていうのは何でしょう？明日からできることは、映画の予算とかを見てみよう。
これがいくらで作られてるのかっていうのをちょっと気にしてみるとか、スタッフロールの人数確認してみたりとか、やっぱいいものはお金がかかるんだなっていうのがそれでなんとなくわかるかもしれない。なるほど。アベンジャーズ、うん、エンドゲーム300億とかだよねほとんど広告費だと思うんだけど、結局映画って100億とか、それの内訳って何にかかってるんだって言ったらやっぱり人件費、こういうのでそういうお金っていうのは、かかってるというお話でした。我々のチャンネルではこれから CG デザイナーになりたいという方に向けて有益な情報を発信していきます。チャンネル登録、高評価お願いします。お願いします。